ね、20歳の時にこういうことをやりたいなと思ったら30歳もなってもそういうことを思ってるわけよ。で、40歳も思ってるわけよ。で、50歳になってもそれを思ってるわけよ。で、それをやらなくて70歳になったら何思うかっていうと、20歳の時にそれをやればよかったって絶対思うわけよね。で、なんで怖がってたんだろう。なんで行動を取らなかったんだろうってなっちゃうわけよ。で、僕が本当に思うのは、ね、やりたいことで、ね、生きていけるようになるまでには時間がかかるんだよね。この時間がかかるっていうのはすごいいいことなのね。Hey you guys, thank you so much for checking out Chris's Room. 今日もですね、LINE で質問をいただきましたので答えていきたいと思います。僕は現在36歳で無職です。県外で仕事をしていて、結婚するために地元に帰りましたが、いろいろあれ結婚の話がなくなりました。ごめんなさい、残念やな。大切な人も仕事もなくなりました。でも何か行動を起こして挑戦したいと思っています。現在貯金は70万くらいしかないのですが、個人事業主になって自立して自分の力で生きる力をつけたいと思います。素晴らしいと思います。 That is very good man. That's way to do it. 授業内容は以前やったことのある仕事で、少しですが仕事をもらえる状況を作れます。個人事業主でやっていくと役にはどういう状況、タイミングがいいと思いますか？いや、素晴らしい質問を送っていただいてありがとうございます。でね、ちょっとこの個人事業主になるっていうのかな、この自分の何ていうのかな、仕事ですよね。仕事、自分がやることによって収入が入ってくるまでのステップっていうのをちょっと皆さんと一緒にお話しして、一緒にこの答えを考えていければと思います。ですね、まずやりたいことで生きていくっていう風になると、特に20代とか、まあ、今の20代の人たちは全然大丈夫なんだけど、僕が20代の時とか大変だったんだよ。ね、僕が20代の時はね、もっとね、そのなんかね、トランプ的な考え方っていうのが結構、まあ、トランプさんの悪口じゃないんだけど、トランプ的、大成功するとか、自分のね、何億円のビジネスディールをやって自分のビルを持つとか、自分の島を持つとか、ね、自分の飛行機を持つとか、ね、なんかそういうなんかやり方っていうのは、大好きなことで生きていくっていうところで、すっごい個人的にはおすすめしない考え方なんだよね。だからまずここがポイントなんだけど、大好きなことで生きていくっていう時にはいろんなステージがあってね、昔のやり方はいきなりゼロから大成功っていうのを本当に数ヶ月、数年間の間で手に入れないといけないっていう、このうわーっていう超男性エネルギーっていうのかな、ファイトーみたいなのが結構時代としてね、アメリカでやりたいことで生きていくって言ったら、そういうエネルギーがめちゃくちゃあったんだよね。ね、スタートアップで大成功させるベンチャーキャピタルとかで、そういう感じが今はなくなってきてるんだよね。ね、どういうことか、なぜかっていうと、昔のやり方、いや俺稼ぐんやみたいな、ウォールストリートでウォールストリーターになってね、毎日何億円を動かしてってなると、実は環境を崩しちゃうとか、本当に人様の役になってないことをやって、誰かにアンフェアな状況を送って自分がお金を取っているっていうことがよくあったと思うんですけれども、2020年になってね、本当に令和の時代で、そういう考え方はね、ハートが大きい人、センシティブな人っていうのかな、ハートが大きい人には向いてないんだよね。ハートが大きい人にね、こうやったらめっちゃ稼げるぜって言ったら、いやいやそれ悪いことじゃんって言うから、行動が取れなくなっちゃうんですよ。なのでまずこのハートのアライメントっていうのが非常に大切になってくると思うんですよね。で、次、この古いやり方と今合っているやり方の違い、ね、ここのポイントは、ね、どういうことかっていうと、昔のやり方は成功するか失敗して人生ダメになるか、この2つのオプションしかないっていう考え方だったんだよね。ね、自分が本当にやりたいことで成功したら、あなたはおめでとう、成功者です、永遠にあなたには問題が来ないです、もう成功者なんだから、ね、でもしやりたいことでうまくいかなかったら恥をかく、ね、もうあなたはできなかったんだよ、
みんなから あの人できなかった人だね、ダメな人なんだって思われる、ね、この極端のできるかできないかみたいな、このね、はぁみたいな全然現実的じゃないこの考え方が結構王道だったと思うんだよね。でやりたいことができなかったから諦めちゃう、で自分はできないんだって思っちゃうわけよ。でこの新しい考え方っていうか、この僕が本当に実際にやりたいことでできるようになって、ね、今僕が本当にやりたいことで10年前の自分に言うアドバイスは、ね、自分っていうのは変えることはできないわけよ、ね、20歳の時にこういうことをやりたいなと思ったら30歳もなってもそういうことを思ってるわけよ。で40歳も思ってるわけよ。50歳になってもそれを思ってるわけよ。でそれをやらなくて70歳になったら何を思うかっていうと、20歳の時にそれをやればよかったって絶対思うわけよね。でなんで怖がってたんだろう、なんで行動を取らなかったんだろうってなっちゃうわけよ。で僕が本当に思うのは、ね、やりたいことで、ね、生きていけるようになるまでには時間がかかるんだよね。でこの時間がかかるっていうのはすごいいいことなのね。なぜいいことかっていうと、この時間をかかって時間をかけて自分に必要な経験を学ぶことができるんですよ。でこれ人生のいいことなのよ。人生はフェアなのよ、ね、どういうことかっていうと、ね、例えばこれどっかのビデオで説明してるんですけれどもね、やりたいこと、普通の人、昔の人はやりたいことで生きていこうよって言ったら OK、 じゃあいいよって言って今すぐそれ成功しないといけないっていう考え方になっちゃうんですよね。でよく考えるとそれって全然わかんないじゃん、ね、今すぐっていつなの、これ1週間後にやったことがないやりたいことで成功するの。で今度成功って何なの、成功ってね、なんか副収入として入ってくること、それで生活できるっていうこと、それか億万長者になること、ね、現実的じゃないわけよ。で、リアルなことはフェーズがあるんだよね。まずそのやりたいことを見つけるっていうフェーズ、この時期がある。それで自分と本当に向き合うことができて、自分が得意なこと、苦手なこと、何をやりたいのか、どういう働き方が自分に合うのか、どういう場所で働きたいのか、どの国がいいのか、どういう環境がいいのかって言って、自分が本当に自分というエネルギーが求めていることを、ね、自分が自然にうまくいく場所っていうのを、自分の運が流れやすい場所を見つけることができるんだよね。何をやってると自分の運が流れるんだろうって。で今度のフェーズはまだ自分がやりたいことやったことないからまだうまくないと思うんだよね。でそれでうまくなっていく、一人前になっていくっていうフェーズがあると思うんだよね。でこれも時間かかるわけよ。でこれはどっかに就職して学んでいく、スキルを学んでいったり、ね、少しずつ夜の時間でやっていったり、ね、そういうことを考えていかないといけないんだよね。で3つ目が実際にそこから収入が入ってきて、これで生活ができるようになるっていうことがあるわけ。別に趣味だったら生活しなくてもいいんだけど、副収入でいいんだったらそれだけ、別に、ね、それだけで生活しなくてもいいんだよね。でよっその次、その後にマーケティングとか、その大きく収入を上げるとか、別なところにお金を投資するとか、いろんなやり方もあるわけよ、ね、で昔の人はやりたいことで生きていくってなったら今すぐそのレベル4、フェーズ4までパって何年間かかるの、今すぐ3ヶ月やらないとか6ヶ月でできなかったら自分は失敗なんだっていう風になっちゃうんですよね。で今日の質問の中で一番大切になってくるのは個人事業主っていうところなんだけど、ポイントは生活費があるかないかで大きく自分のムードが変わってくるの ね。でこの生活費、会社経営してるんだったらキャッシュフローだよね。キャッシュフローがあるかないかで大きく自分のムードが変わるんですよ。でこの生活費がないぞ、やりたいことでやってるんだけど稼げない、お金、生活できるお金が稼げないってなったらね、何をやるか、何がなっちゃうかっていうと、好きなことやろうぜみたいな、そんなレベルじゃないわけよ。家賃払えないわけよ、ね、100円のおにぎりで食べてるわけよ、ね、だから僕の
正直言って論理的にすごいグッドなおすすめは、生活費がある状態をまず作ることなんだよね。これは結構現実的でちょっと安全すぎるかもしれないんだけど、ね、だから本当にこの個人事業主っていうところでフルでいくとやったことがないじゃん、ね、で貯金70万円あるってなって OK じゃあ70万円で、ね、家賃わからないけど何ヶ月生きられるのかっていうと、まあ、2ヶ月の場合もあるし3ヶ月か6ヶ月かわからないよね。その自分の家賃とか、ね、生活のあれに変わってくるんだけど、ね、でそれとプラスビジネスのコストもかかるんだよね。お客さんに会いに行くその交通費とか、ね、インターネットだったらそれ以外いらないかもしれないんですけれども、で僕のおすすめは個人事業主でこういうふうにやると、正直言ってどっかでアルバイトしながら自分がやりたいことをやるっていうのもありなんじゃないかなって思うんですよね。本当にこのコンビニとかファミリーレストランとかどこでもいいと思うんですよ、ね、正直言って日本ってアルバイトできる環境ってすっごい恵まれてるところだと思うんですよね。恵まれてる日本語が、ね、すごいいいところだと思うのよ。例えばファミマでとかセブンでね、アルバイトするって僕正直言ってそこまで悪いことところじゃないと思うんだよ。でそれを永遠に続けるわけじゃない、まあ、分かる、アルバイトだからね。でいつも笑顔でいれるし仕事もあるし、ね、これがなんかインドとかアフリカでさアルバイトやったら結構えぐい工場でアルバイトするとか、本当に日本のさ、ね、1950年代の日本でアルバイトするって言ったら結構大変な仕事だったと思うんだよね。給料ももっと低いかもしれないし。でも今2020年でアルバイトをやるってなったらそこまで辛いっていうか結構いい場、特に日本の場合だったらアメリカも結構そうなんだけどね、悪くないと思うんですよ。うん、でそういう形で別のことをやりながら収入生活ができると。でそうするとこの今すぐ成功しないといけないっていうプレッシャーを自分にかけなくてもいいんだよね。でそうするとこのなんていうのかな、少しずつ現実的にやっぱりお客さんをゲットして個人事業主として成功するっていうのは時間がかかるからね、そういう店舗もあるし、お客さんの店舗もあるし、自分の店舗もあるし、そういう感じがいいんじゃないかなと思います。あ、もちろんね、そうやって生活費がなくなっちゃったから行動が取れたんだ、だから成功できたんだっていう人もいっぱいいると思うんだよね。本当に家賃が払えない、ね、やばいぞ、このプレッシャーがあったから成功できたっていう人もいると思います。うん。でも僕のおすすめはそのやったことがないビジネスにフルコミットする、でそのやったことがないビジネスが自分の生活をカバーしてくれるっていうのは僕個人的には別のアルバイトでね、生活ができる、最低の生活ができるようなお金が入ってくるような感じで貯金も残ってるっていう方がなんかストレスにならないんじゃないかなっていうふうに思います。ね、すごいいい質問でした。本当にね、これがなんかね、すっと答えだったら嬉しいなと思っております。Alright, if you have any questions, ぜひですね、LINE の Q&A のところ、LINE のところに質問を送っていただけたら、本当にね、こうやってピックアップす、僕のチームメンバーたちがピックアップして僕に送ってくれているんですけど、必ず全部答えるっていう感じじゃなかったないんですけれども、なんか質問が、いい質問があったらぜひ送っていただければ幸いです。Alright, I wish you the best. ね、一緒にやりたいことで、で、頑張っていきましょう。I love you so much. I love you guys. Okay, thank you so much. Alright, bye.